はい、皆さんこんにちは。それでは妖怪ウォッチ3続きをやっていこうと思います。では今回はね、イシトカシュチフクというところに行くんですけれども、そうそう、イケメン犬にも会いに行かないといけないっていうね、2つのミッションを抱えております。時計屋に行けというのと、あとはあれやな、あのイケメン犬に会いに行けという、まあやっていきましょう。ふんふんふん。またね、ちょっとね、寝起きのテンションでやってます。でね、またね、超久しぶりに収録やってますよ。もうほんとね、あの最近またリアルが忙しくなってきてですね、また引っ越しの準備は何もやってないんですけどなかなかに時間が取れないっていうね、ゲームをする、なんかね、まとめてピーンって撮って、まとめてピーンってアップするんですけど、よいしょ。さーて、じゃあ新しい地区だ、イシトカシュ地区。あー、美味しそうだな、美味しそうな地区だな。よいしょ。カシューナッツ美味しいですよね。なんかナッツ類めっちゃ好きなんですよ。もうちょっとこの収録終わったら近くに薬局があるので、ちょっとなんかミックスナッツでも買ってこようかな。今日もね、ちょっとあの夕方ぐらいから生放送するのでね、もうそれポリポリしながら。へえ、ここがイシトカシュ地区か。なんだか古き良きって感じの街並みですね。時計はここのすぐ近くだ、早く行こうぜ。ちょ待ってな、私にはイケメン犬に会わないかんっていうミッションがあんねん。ということで、ちょっとまず最初に、おお、なんかウォッチランク C のとこかな、なんか天ぷら屋さんがあるんですけど、なんかロックかかってる場所がありますね。ミュージッククラウド。あれ、ちょ待って、あれ、あ、バカ、いや、どこ移動してたんだ、もうほんと。なんかね、ずっとね、あの赤い矢印がね、自分のいる場所だって思っていたクソ野郎でしたちょっと待って、じゃあ天ぷら屋さんちょっと入りたい。ここでなんかかしわ天とか売ってんのかしら。天ぷらね、なんか揚げ物揚げる音ってたまんないですよね。皆様、あのフライか天ぷらって言ったらどっち派ですか。ムーンさんは断然天ぷら派なんですけど。オーケー、サクサクしていけよ、自慢の天ぷら揚げちゃっていいかい。お、ちょっと見てみよう。お、ナス天、かぼちゃ天、かしわ天、イカ天。あー、美味しそう、お腹空いてくる。かぼちゃもいいし、ナスもいいよね。あれ、でも芋天がないぞ。あ、芋天好きなんだけどな、やばい。あー、お腹すく。天ぷらとかさ、普段やんないからさ、ほんともう、あの親がやってくれたのマジありがたいわ、ほんと。うちの親はね、天ぷら好きだったからね、時々ご飯に天ぷらが出たりしたんですけど、もう親元離れてからだと全然やんないですもんね。ちょ、ステーキ屋さんに、あ、ここにいる、あ、いた、イケメン犬、こんにちは。ワンダホー、バカンス中の僕に何か用かい。うん、ちょっと困ったことがあって力を貸してほしいんだ。うん、なるほどね。イケメン犬はレジェンド妖怪ですし、協力してくれますかね。いいよ、協力しよう。さすがイケメン犬。そんなあさりいいんですか。さすがイケメン。困っている子を放っておくなんて僕にはできないからね。ただそうだな、代わりに僕のお願いも聞いてくれるかい。お願い。ああ、USA で出会った猫の妖怪にとあるグルメを勧めされたんだが、デリシャススティックっていうお菓子がどんなものか気になってるんだよ。だからそれを一つ持ってきてくれないかな。モーシンデルマートってスーパーで売って。モーシンデルマートってなんだそりゃ。え、僕はどこにあるか分からなくってね。うん、分かった、モーシンデルマートって。え、なんかめっちゃあの不穏な店名じゃない。なんかモーシンデルマートってなんだよ、もうお、ステーキ、ステーキ、スモーキー山本さん、日本人の方が経営してるんでしょうか。ポークステーキ、サーロインステーキ。あー、美味しそう。シャトーブリアン美味しいよね。シャトーブリアンもう一回食べたことあるんですけどね、もうその味はもう忘れられないというか、油が海苔に乗って超美味しかったですね。デリシャススティックってどこに売ってんの。あ、スーパー、モーシンデルマート、なんかスーパーがあるな、下に行くと。まあ、いや、じゃあちょっとまずは、時計屋寄るか、近いしね。よいしょ、じゃあ時計屋、あ、おばあちゃん、こんにちは。
おお、あったあったあった、ごめん遅れた。うん、やっと来たか。時計はここだぜ。じゃあ入ってみましょう。あ、ジュエリーってなったけど、わあ、なんかすごいお店だね。うん、これはいわゆる高級店ってやつですね。マックってすごいんだね、こんなお店も知ってるなんてさ。別に大したことじゃねえよ。これはこれは、いらっしゃいませ。おお、なんか日本のおっちゃんと全然雰囲気ちゃう。ははは、これは珍しいですな。まさかあのマックボッちゃんがここにお友達。ボッちゃん、もしかして セレブか。お前じいさんボッちゃんと呼ぶなんていつも言ってるだろ。ははは、それは仕方ありませんよ、ボッちゃんボッちゃんですから。ちぇ、いつもこれだからな。あ、そうだ、ボブじいさん、こいつらに UFO の話を。ん、お友達がしているその腕時計はもしかして。おやおや、これは驚いた最新型の妖怪ウォッチ U1 じゃないですか。え、妖怪ウォッチのこと知ってるの。ふふふ、私は時計屋ですよ、時計のことなら何でも存じておりますとも。そういうもの。太陽の時計ってそんなにすごいのか。ま、俺の UFO ストーンの方が全然すごいんだろうけどな。しかし見たところその妖怪ウォッチまだウォッチランクが低いようですな。あ、ここでやっぱりあの、ね、ウォッチランク上げられるんですね。ウォッチランク、なんだそりゃ。もしよろしければ私の方でウォッチランク上げましょうか。え、おじいさんできるの、すごく助かるよ。もちろんお安いご用ですとも。よかったですね太陽くん。ただその代わりといてはなんですが、お使いをお願いしてもいいですかな。私は今仕事で手一杯ですので、代わりに買い物行ってもらえませんか。うん、任せて。この店の近くに、あ、モーシンデルマートって、こ、あ、これやっぱこの店にあるスーパーなんだね。そこまでの道案内はそこでお待ちのマックボッチャにお任せしますので。なんで俺が。おや、何かご不満でも。絶唱がねえな。よし、マックボッチャ頼んだぞ。まさかのマックボッチャでしたっていう。ほう、モーシンデルマートでお買い物ですね。はいはい、でも何を買ってこいって言ってたっけ。まあいいか。ねえマック、モーシンデルマートってどこにあるの。この時計屋のすぐ近くさ、ここからワンブロック東に行けば。そうだ、せっかくだからちょっとだけ寄り道すっか。あのスーパーのマスコットキャラ、お前まだ見たことないだろ。マスコットキャラ、うん、そうだけど。そいつはスーパーの駐車場にいるんだ。ここからまっすぐ東に行くだけだからよ、ちょっと行ってみようぜ。よし、じゃあまずはマスコットキャラ、マスコットキャラ。お、すぐそこじゃんね、本当に。本当東行けばいいだけじゃんね。あ、マスコットキャラってあなた？あ、違う。よいしょ。おお、こいつ？嫌な迫力あるわね。これなんか動いたりとかしないのかな？うさぎ大好き。これか。マックが見せたいマスコットキャラってこれ？ああ。モーシンデルマートのマスコットキャラ、ピーナッツラビット。通称ピーラビットだ。これは可愛いような、そうでもないような、なんか微妙な感じにゃ。しししし、分かってねえな、その微妙な感じがいいんだよ。サスライソー、え、あ、そっか、サスライソーなんか USA にもあるみたいなこと言ってたよね。その通りだボーイ、微妙な感じがいいんだよ。だ、誰。おー、ソーリー、驚かす気はなかったんだよ。実はミーもこのピラビットが大のお気に入りだから、つい。しししわかるぜおっさん、やっぱそうだよな。はあ、ユーたちと話せてよかったよ。ミーはアパートの親やっていてね、ここからちょっと北にあるさすらい荘ってとこだから、いつでも遊びに来てよ、ユーたちなら大歓迎するからさ。お、じゃあな。いきなり現れていけない去っていったわ。ん、さすらい荘、それってもしかして。よし、ピーラビットも見たことあるし、そうそう、スーパー行くか。まあ、寄らなくてもいいでしょう。寄らなくてもいいでしょう。じゃあスーパー行って、イケメン犬のためにね、お菓子も買って戻りますか。よしよし。で、ここ行って、ん、中にキュッピーがいるのかな。まあ特にセーブしなくても良さそうだけど。あー、またお前ら、お前ら、はあ、あ、はい、いた。そしてお前、お、また会った、みゃん。
それでは高速通り USA のうまいものについてともっちが教えてやるみゃん。前はサンドイッチについてだったよね。今回はどんな食べ物なの？今回は USA のお菓子についてみゃん。 USA のお菓子といえばデリシャススティックみゃん。デリシャススティック、あ、そうそう、イケメン犬にも頼まれたやつや。オーマイガーみゃん、対応知らないみゃん。棒型でサクサクとしてて超超超うみゃい。ともっちの大好物だみゃん。このスーパーに売ってるみゃん。また買ってこいとな。それってまたわ私たちに買ってこいってことでミス？おこーす、もちろんみゃん。これを外して USA は語れないみゃん。そんなに美味しいの？みゃん、よろしく頼みゃん。まあ、可愛いからやっちゃうよね、ほんと。スーパーにある、なんかアメリカのスーパーのカートってめちゃめちゃ大きいですよね。まあ、コストコ行けばね、実感できますけど。あ、おい、太陽、助けてくれよ。この二人しつこいんだよ。いやー、君か。ほんと君とはよく会うな。実は君の友人がしているペンダントがちょっと気になってね。ペンダントについている石を少し見せてほしいと頼んでいたんだが。だから、そいつはお断りだってさっきから言ってんだろ。そこはなんとかな、ちょっと見るだけでいいんだ。絶対に嫌だね。これ以上しつこいと警察呼ぶぞ。マルダ、まさかあなたに子供をいじめる趣味があったなんて。最低ね。いや別にそういうわけでは。ただあの石と似たようなものを以前 Wi-Fi 路で見たような気がして。そうだ、思い出した。確か UFO 絡みの怪事件で。はあ、マルダ、あなた疲れてるのよ。そもそもそんなに重要なものを子供が持っているわけないじゃない。おいおい、隔離相変わらず君の発想は貧困。坊やたち、ごめんなさいね。この不審者のことは私に任せて。おい隔離、僕の話はまだ。マルダ、ほら行くわよ。まだ捜査が残っているんだから。隔離、ちょっと待ってくれよ。ちょっと尻に敷いてる奥さんみたいな、ちょっとカカア殿下って感じやな。ふう、なんとかごまかせたな。あのおっさんに UFO ストーンを取り上げられやしないかとヒヤヒヤしたぜ。よし、それじゃスーパーに入ろうぜ。よし、海外のスーパーにチェックインじゃない。よし、入りましょう。買わなきゃいけないの結構多いから、ここからは手分けしていくぞ。うん、お前はスイートコーンとムール貝とキャラメルピーナッツを頼む。わかった。あとボブじいさんから預かったカニも渡しておくぜ。お、$15、やった。やっぱりお金は渡してくれる、やっぱジェントルマンですね。買い物が終わったらレジのそばに集合な、忘れんなよ。まあ、何買ってくるか忘れたら俺に聞いてくれ。オッケー。お、モーシンデルマートでの買い物にはショッピングカートを使うんだ。ショッピングカートは店の入り口あたりに置いてあるからな。買いたい商品があったら棚を調べるんだ。どの商品があるか下画面でわかるぜ。商品をカートに入れた後はレジまで行って会計してもらってくれ。少し手間だけどダッシュすればすぐさ。カートのダッシュは気持ちいいぜ。わー、カートで買い物ね。あ、ちょっと待って、一応すぐに忘れるから。忘れちゃった、ごめん。スイートコーンムール貝キャラメルピーナッツ、スイートコーンムール貝キャラメルピーナッツね。よし、じゃあカート使いましょう。わー、わー、だーん、わー、だーん。よか、あ、違う、棚に戻す。よかコーラ2リットル、さすがアメリカサイズって。まあ2リットルのペットボトルは普通に日本でもあるか。わーわーわー、あー楽しい。どーん、ちょ、どこで見れるんやろ。あ、ここ身代わり人形、いらん。あ、ここら辺お洋服か。 GU って感じ、 GU って。お、こ、逆、あ、違う、こっち、あ、デリシャススティックある。ちょ、入れちゃおう。もう一個、よし、オッケー。デリシャススティックと、あと3つ。あ、5つまでしか入れられないんだね。あ、キャラメルピーナッツあった。あとは、ここは、あ、虹色ジェリービーンズ、ここでも売っておる。どこかな。お、これは、お、サポートライフ、雑誌ですね。よしよしよ、やばい、 B ボタンずっと押すと逆にやりづらい、ダッシュで。ここは、あ、スタミナムも売ってるんだ。へえ。で、ここはカップケーキ。
き。ドーナツ美味しそう。ここはカップラーメン。あ、カップラーメン入れない入れない入れない、いりません、いりません。よいしょ。はい、あ、この辺かな。お野菜、アボカド、スイートコーンが欲しいな。人参、あ、ここか。スイートコーンと、あとはムール貝か、海鮮のところ。あ、この辺チーズかな。あ、違う、ドーナツだった。さっき調べたやんっていうのはほんますぐに忘れるわ。ホットドッグ、お、ホットドッグ持ってる。海鮮が欲しい、ミャウ。あった、キングサーモンじゃなくて、あった、ムール貝。オッケー、これでいいでしょう。ちょ、いろいろ見ていきたいな。ドクターラッパー持ってる。ドクターラッパーの戦車、あ、確かにこれ戦車だね。わー、ようやるわ、すごいわ。ほう、お肉、お肉は買えないのかな。お肉はあっちかな、あのもう一個のショッピングモールの方で買わなきゃいけないのかな。さて、お会計をしたいです。お会計を。あ、お前はピーラビットちゃんがおった。よいしょ。あ、あった。お、12.1ドル。オッケー、はい、よし、オッケー、買った。じゃあカート戻して行きましょう。買えたぞ。お、来たな。ちゃんと間違えずに買えたか。うん、これでいいんでしょ。どうよ。よし、頼まれてた買い物はこれで全部だな。さあ、早く時計屋に戻ろうぜ。はーい。じゃあちょっと2匹にお菓子あげてくるか。はい、みゃみゃみゃー、電車スティック持ってきた。みゃ、プリーズ、あげましょう。はい、ほんとかわいい。みゃみゃー、いただきみゃー。もぐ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 、うーん、やっぱり超みゃーい。そんなに。太陽も食べるみゃ、一本分けてやるみゃ。いいの、ありがとう。これサクサクしててペロッと食べれちゃうね。確かに美味しいや。でしょみゃー、分かってくれて嬉しいみゃ。USA にはまだまだいっぱい美味しいものがあるのみゃ。今度あったらまた教えてやるみゃ。あー、また行っちゃった。あー、美味しかった。分けてくれよなんて意外といいやつだね。いやいやいや、太陽くん、それあなたが持ってきたものですからね。あ、そうだったそうです、そうです。じゃあちょっとね、時計屋戻る前にイケメン犬に会いに行こうと思います。で、イケメン犬にもね、デリシャススティックあげないと。よいしょ。さてさて、ちょっと並行してね、クエストも進めていくというで、宝箱ハンタームーンさんは宝箱を見逃さない。お、ナステン、ありがとうございます。いるかな。あ、いたいたいた、いた。はい、どうぞどうぞ、差し上げます。美味しいかな。これがデリシャススティックか。では早速。お、サクサクとした軽い食感が最高によくて、ついつい手が止まらなくなってしまうね。あの猫くんがおすすめするのも名付けるというものだよ。サンキュー。どういたしまして。それじゃあ約束通り、君の困りごとを解決しに行こうか。レジェンド妖怪たるものとして簡単にメダルを渡すわけにはいかないが、力にはなってあげられるからね。うん、お願いね。それではコンタンのいる小学校のカフェテリアに戻りましょう。おお、よし。じゃあちょっと待ってね、これの続きやりたいんだけど、まずはウォッチランクを上げましょうということで、時計屋に行きます。時計屋、時計屋。ちょっとまだね、マックの正体についてもよく分かってないですかね。よし、宝箱。お、お邪魔道。よいしょ。この街並みやっぱ好きだな、 USA の街並み。お、お帰りなさい。買い物はバッチリできましたかな。しししし、もちろんだぜ。ほら、これで文句ねえだろ。はい、ありがとうございます。おかげで助かりましたよ。では早速、君の妖怪ウォッチのウォッチランクを上げるとしましょうか。うん、お願い。いや、なんかさ、買ってきたもののラインナップ的にさ、なんかね、食料が多かったから自炊してるんでしょうね。お菓子もあったけどね。いや、なんか買ってくるものが庶民的な
ものばっかりだったから、スイートコーンとか、まあ、ムール貝はあんま買わないけど、結構なんか普通の生活をしてるんですね。おやった、 D ランク、こっちも D ランク上がったね。ウォッチランクよしできました。早速つけてみてくださいな。うん、ありがとう。これで今までよりもっと多くの妖怪ウォッチできますね。よし、これで今度こそ UFO の話を。あ、ごめん、なんか急にお腹空いちゃって。あ、仕方ありません。もうすぐ晩ご飯の時間ですからな。暗くなるとご両親が心配されます。ですので UFO の話はまた今度に。じいさん、そりゃないぜ。せっかくこれから UFO の話を聞かせてもらおうと思ってたのによ。まあまあ坊ちゃん、お楽しみは後まで取っておきましょうよ。チェ、しょうがねえな。じゃあまた明日ここに集合なの忘れんなよ。うん、よし、じゃあ今回はここで終わりにしようか。いや、ちょっと待って、イケメン犬の話までやっちゃいたいな。じゃあやっちゃいましょう。あ、夕方やいるかな。ちょ、カフェテリアに行きますよ。よいしょ。よいしょよいしょ。ちょ、いろいろね散策したいところですけど、でちゃんと青信号で渡らなきゃ怒られちゃう。あれあれ、信号よいしょ、 OK。 はい、ちょ、カフェテリア行きましょうか。大丈夫だよね、まだ矢印が出てるから。うん、大丈夫だと思う。よいしょ、あ、渡れる。ちょ、あ、こっち、あ、疲れちゃった。やばい、また変なところ移動してた。こっち、嘘でしょ。ちょ待ってよ。あ、逃げていきました。あれ、ワンテッド妖怪じゃないですか。太陽かチャンスです。追いかけて捕まえましょうって。ちょ待って。なになに。どこ行ったの、モンテッド妖怪。意味が分かんないんだけど、びっくりしたんだけど。いや、めっちゃ強そうやな。ちょ、一回セーブ書くか。ちょっとセーブ書きます。よいしょよいしょ。あ、なんかね、ウォンテッド妖怪ね、逃げちゃったっぽい。逃げちゃったみたいだから、いいや、別に。もういきなり出てきて、ほんとびっくりしたんだけど、どこ行ったんだろうね。まあいいや。よし、じゃあカフェ入りましょう。よいしょ、連れてきたわ、イケメン犬を。よし。お、いた。コンタン。妖怪の力を変えて、私をこの人から離れさせようって。コンタン、みえみえ。ちゃちゃっとこのクエストを解決しちゃおうって。コンタン、ありあり。うう、太陽君、心を強く持って、負けちゃダメでウィス。そうだ、俺には強い味方がいるんだ。頼むよイケメン犬、俺をイケメンにして。お安いご用さ、スーパーミラクルワンダーフォー。おー、あれ、太陽君イケメンに。あれ、ふ、あ、イケメンになったのかな。かわいい小狐ちゃん、俺と少しお話ししないかい。な、何よあんた急に。そんなの、コンタミエミエなんだから。はは、見透かされちゃったみたいだね。でも許してほしいな。君みたいなかわいい子が目の前にいたら声をかけずにはいられないからさ。あー、キュッキューン。君のつばな瞳、実にワンダフォーだね。やだ、照れちゃう。あなたよく見たらすっごくかっこいいのね。コンタ、あなたのこともっと知りたいなって。ね、ダメ。イケメンになった途端に態度がガラッと変わりましたね。コンタのコンタ、見え見えデビス。はっ、違うもん。かっこいいから仲良くなりたいわけじゃないもん。
コンタンの心を簡単に奪えたまた間違いなんだからあ、消えちゃった。なんだ、お友達になりたかったのに。ふう、これで一件落着かな。大丈夫かな。私何してたのかしら。大丈夫かい。よかったら飲み物を買ってこようか。あら、気が利くのね。でも大丈夫よ、ありがとう。太陽って改めて見るとちょっとかっこいいかもね。あ、やばい、なんだって。ひどいよ太陽あー、結局やばい、ショーンとの仲が。はい、レベル上がったんでよしとしましょうっていいのか。ちょ、友情がな、ショーンとの友情が。ルーレットスタート。ほっ、お、スタミナもアルファ。ほんとこれルーレット苦手なんやけど。よし、じゃあ終わったな。大丈夫かな。よいしょ。そうそう、堂々としてる男子はね、好感度高いですよね。あの陰でこそこそやるようなクソ男はダメですね。え、なんて羨ましいんだってよし、じゃあ今回はここでおしまいにしようと思います。やべえ、動画長くなってしまった。はい、じゃあ次回はね、お家に帰って、まあ続きやっていきますかね。はい、では皆様、最後までご視聴いただきありがとうございました。